11月、日本株は本格上昇へ、次に跳ねる銘柄はすでに見えています。昔、職場でのいじめが原因で全てを失い、どん底から投資を学び始めました。あれから努力を重ね、今では月収数1000万円、家族と安定した生活を送れています。だからこそ断言できます。チャンスは、動いた人だけが掴む。今絶対に見逃せない日本株。MTG7806、4000円付近で買い。ニフティ4449、1050円が高ポイント。火災工業7256、100円台で資金流入。北海道電力9509、1050円で反発。助川電機7711、5900円で強い形。極秘銘柄261円5000円予想。毎日、重要銘柄を発信。興味がある方はいいね&フォローを。もし僕の動画の内容に興味があれば、プロフィールのリンクから僕の LINE を追加してください。追加後に、999と送ってくれた方には、無料で資料をお送りします。